かのシステムは底面フィルターでブルカミアソイル。あのなんと岩組をやります、はい、そんな特大の龍王石をふんだんに使った贅沢な水槽となります。いつもご視聴いただきありがとうございます。本日はバレルさんコラボということで120センチ水槽で岩組水草レイアウトを本日より制作していきます。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録よろしく。前回の動画でバレルさんの代表の大門さんにお話をお伺いしましたけれども、こちらはですねバレルさんのギャラリーになります。まあ、バレルさんといえばもうご存知の通りアマテラスやツクヨミなどの植物育成 LED のトップメーカーさんですね。このようにですね珍奇植物、まあ、すごい植物がね数多く並んでるんですけれども、こういった植物をご自身のライトを使って、照射して育成して、より良い育成ライトというのを常に研究開発されている方になります。そんな素敵なギャラリーにですね今回なんと120センチの水草レイアウト水槽を作ってほしいということでご依頼がありましたので今回から作っていきます。前回説明したように今回のシステムは底面フィルターでブルカミアソイル、まあ、私が非常にね管理しててやっぱりあの水の安定が非常にいいということで今回こちらを採用しました。ということで簡単に説明しますと、今回使ったのは、底面フィルター M サイズが12枚ですね。そちらに対して水中ポンプを A タイムのコンパクトオン1000というタイプを2基設置しております。で今まで私のメイン水槽やコンテスト水槽も底面フィルターでやってたんですけど、今まではソイルの中に水中ポンプを埋め込むシステムでやってましたが、今回からは広瀬さんにお願いしてオリジナルのこちらの伸長パイプ作っていただきました。広瀬さんも最近ねこのシステムであのギャラリーの120センチ水槽なんかもやってるんですけれども、これをすることで万が一この水中ポンプに問題が来たしたり、あとはまあエンペラの掃除なんかもやっぱしたい方いらっしゃると思います。まあ、そういったところでメンテナンス性も非常にしやすく、なおかつ安全設計の底面フィルターっていうのは実現しましたので、底面フィルターの、ね、デメリットを大きくこれで解消することとなりました。なので、バレルさんの水槽からこのシステムを採用していきたいと思います。で今日これからやるのは、まあ、底面フィルターはもう引いてありますので、この上にソイルを敷いていきます。液管ソイルは私の愛用しているブルカミアの M ですね、まあ、大体の樹種は私はもうこれで使っちゃってますけれども、特にメダカ飼育の方なんかにはおすすめの水質調整をしてくれるタイプのものになります。ブルカミア M に関しては広瀬ペットさんとうちのお店グリーンウィズグッドコーヒーのみで今のところお取り扱いになりますので、まあ、気になる方はぜひね私のお店やあとは PayID 赤玉ちゃんのお店の方を覗いてみてください。では早速作業やっていきたいと思います。車両つな脚立も持ってきましたのでこちらでブルカミアソイルのダークブラウン、濃い方の色ですね、今回使っていきます。これを底面フィルターの上にこれを10袋ぐらい入れていく予定です。はい、ブルカミアソイルに4キロをひとまず1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6、7、まず8袋入れました。なるべく後ろの方に傾斜をつけたいので今のところ後ろをメインに持ってます。あとはレイアウト組んでから石をちょっと固定しつつ、傾斜とか考えてソイルを追加していきます。で石はこんな感じで仮組み済んでますので、メインが大きな石、今回は大型工事でですけれども、なるべくパイプ類、水中ポンプなど
ので機材類を隠しつつかっこいいレイアウトはないかなと思ってこんな感じで仮組みをいたしました。ちなみに参考にしたのはこの以前の結構前の投稿なんですけど上手なんですよね。これの C を参考にしております。まずメインの石をガラスを割らないように当てないように気をつけて設置していきたいと思います。緊張の一瞬ですね。でしっかりとグローブをして、そうそう、これもねタッキーにね、教わりましたね。しっかりグローブをしてですね、かなりね石大きいし重たいし滑っちゃうともうえらいことになっちゃう。よいしょ、決めました、まあこの A5 の水中ポンプが隠れるように今このように作っております。次右側、こっちの方がちょっと大きい一番メインになる石になるので次こっちやっていきます。あっ、はい、ちょっと待ってね、いける、よいしょ、あー待って、あ、うん、よいしょ、岩組のメインのところはかなりかっこよく設置ができました。でですね、やっぱね石かなり重たいですし、いくら今噛んでるとはいえ例えば地震があった時に、崩れたりとかしたら怖いので、こちらで、止めていきます。まずはね上畑の液状接着剤とそれに使う補助剤グレーを用意しております。でさらにですね、これだけだと比較的にこう力入れたらパキッて取れちゃうのが今まで悩みだったんですけれども、最近ヒロテペットさんから出たオリジナルのこのサンドロックスですね、うちの滝でも非常にもう欠かせない存在となっておりますけれども、さらにこのサンドロックスを使って強固な岩組みにしていきます。これを使うと補助剤と同じように液状接着剤を染み込ませて煙が出て瞬間で固まる素材なんですけれども、補助剤に比べてこのサンドロックスは強打がかなり強いです。ああいった大きな重たい岩組みにはこれは欠かせないかなと思いますので、今回これで今のうちにこの大きな石たちをくっつけていきたいと思います。上畑の接着剤と補助剤、あとはヒロセペットさんのサンドロックスを使ってこの大きな石たち、一番ねちょっとバランスが気になるところですけど接着をしました。もうかなりがっちりなんでこれで転倒の心配はあります。まあ、ちょっとこう空いてるところとか小さな石をかまして全体的にくっつくように細工をしております。でヒーターも表から見えないようになるべく気にしながら、正面からの内を気にしながら設置しております。設置してからおよそ2時間ぐらいですね、でこんな感じで石のレイアウトが組み終わりました。どうでしょうか。120センチの岩組みというのは初めてのチャレンジなんですけれども、なかなか私的には気に入っております。どうでしょうか。ここをこうした方が良かったなとかあればおっしゃっていただける。でもなんかこう岩組みの練習にもなったし、なんか組んでてすごい楽しかったです。とっても、気に入ったレイアウトになりました。で今回竜王石
の120センチのレイアウトをやってみたんですけど、120センチ用に買った石なんですよね。120センチ用という形でお願いして購入した石なので、やっぱそこがポイントだと思います。まあ、流木組もそうですけど、岩組もやっぱり素材ありきだなっていうのをすごく感じました。とてもいい石、かっこいい石がちゃんとサイズ感もね、大きいものがたくさんある。それらを組み合わせるってことがすごく大事だと思いますので、なんかこう本当に素材は一期一会なので、いい石だったりとか流木に出会ったらやっぱりね、手元に置いとくっていうのはすごくいいことだし、まあ、それらをね、組み合わせてレイアウトすると、本当に素材が良ければレイアウトそこそこかっこよく見えちゃうよっていう、本当にね、素材が大事だなっていうのを改めて感じました。はい、ということで本日はここまで。続きは植栽編を、お届けしたいと思いますので、ぜひぜひお楽しみに。はい、本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。赤玉チャンネルを登録して岩組レイアウトにチャレンジしよう。ではまた別の動画でお会いしましょう。